はい、皆さんこんにちは。今日も戦国ダイナスティやっていきたいと思います。前回の続きですね。前回ですね、こちら下手屋の方になめしだるを作っていきました。ということで今日はですね、こちらに毛皮とか樹皮とか水を加えて、まず皮を作りたいと思います。あ、一回で全部入るんですね。そして下の方には皮っていうところにメーターが徐々に溜まってるので、おそらくこれ時間が経てば勝手に皮になるみたいですね。ちなみに皮の方は結構集めてきていますので、まあもうあと1回ぐらいは作れるかな。水がちょっとないかな。水2と、樹皮が2、それに対して皮が1作れるみたいですね。まあ水の方は桶で水を汲んどけば、まあ問題はありませんので、余裕があればこちらで桶作っておきましょう。で、タスクの方は今のところ皮を3枚手に入れるということで、もうちょっと時間がかかりますので、しばらく待ってみたいと思います。皮の方は3枚できましたね。ちょっと丘も加えというか、明け皮加えられないんですね。とりあえず皮を3枚取り出すと。で、こちらの方で半球を手に入れるということで、漁師の作業場で弓を作るということですね。これも自分で作らないといけないのか。で、漁師の作業場ということなので、どれだ？まずは生産施設かな。あ、狩猟小屋、これかな。漁師の小屋を建てて、この中に作るか、ひょっとしたらこれで出来上がるのかもしれませんので、こちらをちょっと建てていきましょうか。ああ、すごいすごい。2階建てになってるんだな。どうしようかな。これは、こっちに建てるか。道路に沿っていきたい感じなので、この木材の倉庫の隣ですね。こちらに建てておきましょう。あ、結構いけるね。よいしょ。ああ、誰か来ちゃった。これ誰？さゆりさんかな？さゆりさんか誰かが歩いてるので、現在建てれませんね。よし、どいてくれたので、ここに建てましょう。これいっぱいいりそうですね。丸太が全部で16ということで、まずは丸太があるかな？ 16 本もあるかちょっとわかりませんが、何本持てる？結構持てる数が今少ないな。これで4の子、6本か。で、下に5本入りますね。とりあえず15本ですね。入れていきましょうか。よし、これ、さゆりさんに取っといてもらってよかったな。ということで、まずはこれ、基礎を作っていきましょう。ちょっと待って待って待って、誰か歩いてる。さあ、ちょっとどいてどいて。さゆりさんが、私が取った木だよ、という感じで入ってきましたね。よいし、あとは5本ですね。これを、しまって、まずは5本入れる。1、2、3、4、あ、ちょっと入れ替えた。4の5ですね。これで OK。よいしょ。さあ、これで、まずはぶったたいて、基礎を作りましょう。よし、OK。次、床の方は板ですので、そのまま突っ込めますね。50枚近く持ってるので、板の方は大丈夫と。スタミナの方がやばいな。さあ、一旦スタミナ回復させてと。はい、続いては、枝と板だけですね。よいしょ、これならいけるかな。天井まではいかなくて、もう大丈夫なの。隣の櫓っぽいのも大丈夫ですね。よしよしよし。これは中からしっかりと入れていきましょう。おそらく材料の方は全部足りるかな。板がちょっと心配ですが、おそらく、足りるのではないかと思います。あ、枝がかなり厳しいな。4つとか必要なのはなかなか厳しいですね。よいしょ。スタミナを回復。よし。さあ、これで狩猟小屋の方が立ったら次弓ですね。ようやくこれ動物狩るとき結構楽になるのかな。今まで槍をぶん投げてましたからね。よいしょ。さあ、あと2つ。さあ、これができたら次屋根ですね。屋根に行くと。壁の方は問題ないと。OK。さあ、屋根の方は、丸太が4つか。石もちょっと足りない。そして板も足りませんね。ただし、
木材の方はいっぱいありますので、こちらを変えれば、まあ、問題ないでしょう。よいしょ。さあ、あとは板をとりあえず全部入れておこう。ハンマーの方は大丈夫ですね。まだ持ちますので、足りないのは板が4に丸太が4、そして石ですね。これでよしと。まずは、木めちゃくちゃいっぱいあるな。とりあえず木を取ってくる4本ですね。で、1、2、3、4、5。あ、まだいけるね。12本以上は持ってますので、8本板に変えましょうか。よいしょ。さあ、こちらで板。あ、これじゃないな。これかな？4本を変えると。さあ、何の木を取ってきてんだろう。で、石がないんですよね。石はツルハシで砕けばすぐ手に入るかな。さあ、こちらの塊を砕いていきましょう。よいしょ。まあ、拾った方が早いかな。ここに置いてありますかね。拾っていきましょうか。よいしょ。あ、やばいな。今日はなめし川作っただけでだいぶ日が暮れてきてしまいましたね。よし。じゃあ、天井。天井あるな。あっちの方の天井も作らないといけないのかな。さあ、全部あるかな。さあ、OK ですね。丸太をこれで入れていきましょう。ちょっと見づらい。草が邪魔してる。よし、できた。さあ、こっちも、こっちもできましたね。ということで、建物自体は、あとは中さえ作ればいいのか。これが何だろう。漁師小屋、家具部分ですね。よし、出来上がった。これが何だろう。さあ、一旦覗いてみよう。作業台。これではないのかな。作業台。これでいいんですね。これを使って弓矢を作ると。これですね。竹が一つ必要か。竹もさ、倉庫にあるので、どこだ？こちらですね。これ持っていきましょうか。竹がある。よいしょ。じゃこれで OK。よし、飛び道具が初めてできましたね。で、次どうすんだ？弓矢手に入れたぞ。装備する感じなのかな？9番にしておきましょうか。ダメだ。これどういうことだ？進まないけど、矢もないとダメなのかな。あ、ちょっと待って、探求と半球間違えた。あ、そういうことか。そういうことですね。こいつを作らないとダメだったんだ。さあ、これで OK。矢の方もちょっと作っておきましょうかね。羽と枝があれば作れますので、少し持って、なんだ、人のところに話しに行きましょう。結構遠いですね。900m 行かないといけませんので、向かいましょう。さあ、なんとですね、盗賊がいますね。どうしようかな。6番。せっかく弓を作ったので、ちょっと盗賊ぶったたいてみるか。強いのかな？ひょっとしたらやられてしまうかもしれないですけど、まあ一回ちょっとぶったたいてみましょう。見つかった？あ、むっちゃ歩いてくるな。全然平気そうですね。よいしょ。あ、嘘。嘘？弓矢何回か当てたら、倒すことできましたね。お金がもらえてる。そして、これ何？矢14ももらえましたね。めちゃくちゃいいな、この盗賊。さあ、OK ですね。盗賊さん他は大丈夫かな？荷物とかない？矢も回収できたんですかね。盗賊そんなに強くないけど、めちゃくちゃ物持ってますね。今度から見かけたら倒していきましょう。さあ、ではですね、本題の町もあと300となりましたので、このまま向かっていきましょう。さあ、夜になってしまいましたが、まあ、着いたのでいいでしょう。話しかけられるのかな？寝てる最中も。やばいやばいやばい。危ない。はまるところだった。誰だこれ。起きてるな。この中にいる、こいつだな。さあ、島内さんかな。話していきましょう。弓が手に入ったと自分で作ったんだと見せてみろ。なるほど。それで敵には満足してるのかと。うん。あんたが満足なら俺にケチをつけることはできんと。まあ、なんせ盗賊倒せましたからね。狩り寝て昔の漁師みたいに楽しんでこい。狩りの後は自由な、漁師のように飲むんだという話ですね。おっと、なんだ。狩りに参加すると。
いうことで、どうするの？仮に参加するってどういうことなんだろう。こっちにびっくりマークがありますので、そちらの方に行きましょうか。ちょっと覗いてみよう。マップで言うと、ちょっと離れた位置にありますね。そちらに向かっていきましょうか。さあ、ここは仮現場みたいですね。こんな夜中ですけど、いるんですね。お、びっくりした。これが、オサですね。オサに話しかけるということで、村長さんに話していきましょう。まあ、これで仮のやつかな。イノシシを2頭殺すということになってます。こいつ盗賊だぞ。木工職人と盗賊がいると。イノシシを見つけるにはどこに探せばいいのかなと。もっと奥深くの森の中に入って川を下るんだということですね。この近くに川、なるほど。ここに川があるので、こちらの川を下っていくという感じになるんですね。南の方に行けばいいのかな？さあ、奥の方に入っていきましょう。イノシシさんやばいな。こんな夜に来るべき場所ではなかったですね。まず、イノシシ見つけないといけない上に、武器を持って倒さないといけませんからね。イノシシまだ倒してないか、強いのかどうかすらもわからんな。どうだ？ちょっと明るくなってきた？イノシシいるかな？全然わかりませんね。もうちょっと明るくなってくるべきでした。若干明るくなってきましたね。そしてこいつかな？ようやくイノシシっぽいのを見つけましたね。ちょっと行っちゃうな。ちょっと待って。これどうなんだ？このまましか進めないのかな？撃っちゃう感じですかね。よしよし。まあいいや。とりあえず進んで、スタミナが切れたのか。撃ち込んでいきましょうか。えい。どう？当たった？来た。よいしょ。どう？来てるのかな？来てる？来てない？当たってるのかすらよくわかりませんね。行っちゃった。よいしょ。倒した？さあ、ちょっと倒してますね。イノシシ、とりあえず、を倒しましたので、まずはこれの皮を剥いでいくか。さあ、ということで、あと1頭を探さないといけませんね。弓強いかな。見つからなければこっちを襲われることがなさそうですね。矢回収されてない。矢が回収されてないけど。ここ外してる矢がありますね。一体何発当てたら死ぬのかな？さあ、あと1頭とりあえず探さないといけませんが、まあちょっと明るくなってきたんでね、今回はよく探せそうですね。もう一体探してきましょう。さあ、もう一匹ようやく見つけましたね。ここにいますので、打ち込んでいきましょう。木が邪魔、行っちゃったかな。よいしょ、適当に打ってみよう。来てる。よいしょ。やばい。来てる。見えない。危ねえ。超強いな、イノシシ。危なかった。もうちょっとでやられるところでしたが、なんとか、倒しましたね。すごい強いな、イノシシ。甘く見てた。もう体力がほぼありませんね。よし。さあ、これで OK ですね。続いては、人に話しかけてこないといけないのか。掃除かな。街に戻ればいそうな感じですので、そのまま話しかけに行きましょうか。いやー、イノシシこんなに強いとは思いませんでしたので、次見つかったら確実に死にますね。さあ、では、ここの人ですね。なるほど。さっきクエストくれた人ですね。話していきましょう。なんとかイノシシを殺したよということで、思ったより簡単だろうみたいな話を言ってましたね。よいしょ。さあ、これで OK かな。おー、なんだろうこれ。逃亡中の内通者を見つけるというのがありますね。これはこのまま280メーター行けばいいので、そのまま向かっていきましょうか。さあ、ここがクエストエリアに入ったということで、まあ、ここにいるみたいですね。ここで内通者をとりあえず探さないといけないと。マップ的にはここだな。
どっかに人がいる感じなんですかね。高いところから見ても、見当たらないな。しかもその内通者どうすんだ？倒すのかな？さあちょっと探してみましょうかね。イノシシだけが、イノシシはもうちょっと恐怖に感じるようになってきた。さあどこにもいないな。さあどこだ？範囲の場所もわかりませんので、まあ、ひたすら走っていくことになりそうですね。めちゃくちゃ苦戦しましたが、ここに人っぽいのがいましたね。ちょっと待ってよ。一旦この岩に登って見てみよう。こいつかな？クエスト範囲にはここしかいなかったんですよね。マップでは一応ここですね。ということで一旦この人に話しかけて、もし内通者じゃない場合は、あ、やっぱこいつか。にまた話、こいつですね。内逃亡者。ということで話していきましょう。いやー、こいつすげー見つからなかったな。苦戦しましたね。ということで、あとは、報告をするだけかな。ということで、報告していきましょう。では、報告して、これで終わりなのかな？このクエストは。さあ、話していこう。裏切り者のことできたんだけど、あの男は死んだよ、ということで。よしよしよし。ああ、そしたらまだ話さないといけないんですね。もう一人話していかないといけないので、まだこのクエストは終わっていませんね。結構なんだろう、これ行ったり来たりとかしないといけないのが大変です。お、鹿さんいっぱいいますね。ちょっとこのままもあと96名、びっくりした。でっかい鹿さんか。報告していきましょう。まあ、この人からクエストいただいたので、この人に話せば今度こそ終わりかな？さあ、できたらもう終わってほしい。よいしょ。さあ、捕まえるように言われたんだけどということで、これでいけたのか。はい。ということで、これで終わりましたね。ダイナスティレベルの方は8に上がることができました。はい。ということで、今日はこれぐらいで終わってですね、また次回、この続きやっていきたいと思います。おそらく次は、定住の許可を求めるで、なんだろ、これ、お寺かなんかに行かないといけないのかな？こちらの方に行くということなので、まあ、一回変えるのもあれなので、ここから向かっていきたいと思います。それでは皆様、ありがとうございました。